は遅かったね。あ、そうなんだ。相手はアーシの？今日はこれからどうするの？そっか。じゃあ頑張ってね。あ、おかえり。今日は早かったんだね。
れからどうするの？もう少しは焦りなさいよ。本当に？それならいいんだけどさ。うん、分かった。じゃあ私は今日は帰るけど。